こちらのカートリッジテープは4クーロン H 専用のものを使います。それではテープを挿入します。ご注意、著作権を含まれています。4チャンネルで音声を出しているので別々の音楽が聞こえますが、故障ではありません。
つもりか遠いあの時ご視聴ありがとうございました。